ということでですね、前編はディーパークラブで、いろいろ地方での強くなり方とか、まあ、岩崎さんと和樹さんのその練習方法になって現役の時の話とかで、後編ちょっとスパイダーの話になってきたので、技術の話になってきたので、よりちょっとこう技術的な話にしていきたいなと思いますけど、うん、最後の方の話であったように、なんか多くの教則って結構いきなりスイープの話とか、うん、サブミッションの話になっていくじゃないですか、うん、で前回の岩崎さんのハーフ教則もだし、和樹さんのスパイダー教則なんですけど、2人ともやっぱりそのコントロールとかキープの方法をちゃんと説明してから、うん、次スイープに向かっていくっていう話をしてるなって思ったんですよね、うん、それってやっぱ2人ともハーフとスパイダーやり方は全然違いますけど似てるなと思って、うん、やっぱそこが大事ですか、その考え方として。まずキープコントロールが大事かなと思うんですけど、どうですかね。なんかね、コントロールっていうのがね、専門技術なんだよ。ああ。MMA にはないし、ああ、なるほど。ないし、もう俺らだけしか持ってない武器で、うん、そこを強化しないと呪術じゃないんだよな。うーん。そうっすね。わかる。ね、だってハーフガードやってたってさ、俺が教えてるハーフガードとさ、MMA の子たちがやってるハーフガードって内容が全然違うもん。うん。うん。それは返されへんわ、それは守られへんわって思うことは多いけど。うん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 。それがね、多分ね、本当にその、車で言ったらね、オートマとマニュアルぐらい違う。うん。うん。やることが、一段ずつちゃんと設定されてるのが、俺たちの持ってる技術、専門技術。うんうん、でそれが必要なのか必要じゃないのかっていうのも結構関係はしてるんだけど、呪術やってる人ってのは絶対いる。うん、うん、なんか和樹さ、例えば、はい、よそから移籍してきた人いるじゃない、はい、に呪術を教える時ってさ、はい、結構違和感感じたことない？いや、めっちゃあります。あるよな。あります。いや、俺その違和感の正体をね、ずっと探ってたんだけど、はい、やっぱりね、その最初の呪術の認識の仕方が、うん、コントロールが抜けてることが多いんだよね。なるほど、うん、それめっちゃありますね。うん、うん、で、俺たちはもともと持ってるからそれが当たり前じゃん。はい。え、なんでこのことを考えずにいきなり技いっちゃうのみたいなさ。うん、うん、それはあるね。だからそこを教えてさ、ハマる人は一気にグンって伸びるじゃん。うん、そうっすね。そうだけど、なんかこの、うん、自分がやってきた呪術のそのもともと持ってるものの根底を崩したくない場合っていうのは、うん、それを崩せない人は変わらない、あんまり。うん、うん、すごいわかる。うん、はい。だからこういう教則動画ってめっちゃいいと思うよ。うん、だってゼロで見れるじゃん。確かに。うん、だってそれ に興味ある人しか見ないわけでしょ。うん、だからあ、こうしなきゃいけなかったんだっていうのを割と伝えやすい。うん、うん、確かに入り込みはやすいかもしれないですね、こう中に。そうだね、すごく、うん、入りやすい気がする。うん、そうだね。なんかあとはその和樹がその人を見ててね、はい、その人の選手とか普通の会員さんとか見てて、あれ、この人スパイダーやった方がいいんじゃねっていうさ、特徴ってある？特徴っすか、うん、まあでもやっぱ一番最初に見るのは手足の長さっすよね。やっぱりなんか短いよりは長い方がその、うん、煽りが強くできるイメージはあるんですよ。はいはいはい。なんでやっぱり足長くてある程度そのまあ体が柔らかい人には勧めてはいますね、スパイダーガード。なるほど。脚力ってどれぐらい重要なの？なんか僕の中で脚力ってあんまり意識してなくて、なんかその例えば煽る時もなんか足の膝下の動きっていうよりは、うん、もう関節こう全部ロックして煽ってるイメージなんですよ。これまあ動画でちょっとただ説明してるんですけど、うん、その結構煽りが弱い人って膝下だけでこうね、煽りがちだと思うんですよね。うんうんうん。なんですけど僕の感覚としてはもう足全体で振ったり、うん、するんで、はい、そこはやっぱ、うん、違いはあるかもしれないですね。
なるほど。例えばさ、足その伸ばして棒にしてさ、こういう風にして使う、はい、動作ってさ、例えばさ、カズキがよくやってる動きの中で体をピュッてこう膝をこう縮める動作あるじゃん。はい、あります。一応相反してるわけじゃんか。はい、うん、で、例えば体の中でもさ、縮めが強い人とさ、伸ばしが強い人とってさ、いるじゃん、うん、いますね。それが重要なの。でも僕とどうだろう、そうっすね、どっちが重要なんだろう。まあでも多分ある程度ありますよね。その引きつけられる人は多分股関節柔らかいんで、うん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 、はい、だから僕とか結構引きつけられるし、結構股関節の可動域広い方なんで、その分まあ煽りはできるから、そっか、なんかもう本当、うん、どっちがいいってないかもしれないです。もう表裏一体じゃないですけど、本当そんな感じ。スパイダーって多分そんな感じだと思います。ガードから攻撃に転じるのも多分すぐできるし、その逆もまたすぐ守ったりもできるんで。じゃあさ、グリップが強い人ってさ、いるじゃん、うん、はい、あれって何の差だと思う？いや、あれはもう道着の取り方じゃないですか。やっぱそこの上に尽きる、やっぱしっかり取るとこ取る、取れるとこをしっかり綺麗に取るっていうのは大事かもしれないですね。やっぱすぐ取れちゃう人は結構適当持ちになってるってことか。いや、多いです。結構会員さんでもいますよ、本当に。もう本当なんかパッて掴んだまま、先生スパイダーできないですっていう人めっちゃいるんだよ。いやいや、ちょっと待ってください、めっちゃ言ってます。確かに。でも分かんない人からしてみると、ただの苦行になっちゃうよな、そこ。まあそうなんですよね。そう、ただこう耐えまくるみたいな。ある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 、うん、そうだね。いや、なんかそのガードの良し悪しっていうのがあってさ、俺やっぱり基本ね、その何かガードを自分の中で選びなさいって言って、大体3つなんだよね。うん、ローズガードとハーフガードとスパイダーのどれかって言って選ばせるんだけど、うん、もう最初の3匹のポケモンみたいな感じなんだけどさ。それいいっすね。いや、でもハーフガードは割ともう自分の中で理論が完成してて、うん、ここの対抗あるじゃん、対抗、うん、ここの広さがある人か、それか胸の伸展がめっちゃ柔らかい人かのどっちかじゃないと使いづらい。ああ、胸の伸展っすか。うん、すごい。胸の伸展がないと、本当に股関節の柔らかさと胸郭の柔らかさって比例するぐらい、足の使い方と手の使い方にその重さが乗ってき方が違うの。そうなんだ。だから俺この人ハーフガード使えるのかなって思ってる時に、大体そこの動きじっと見てる。あ、これぐらいの可動域かって思ったり。そこか、すごい。僕逆に股関節めっちゃ見てるっすね。そうそうそう、そういうことになる。すごい股関節見てる、うん、クローズガードとかはやっぱりそのなんて言っていいかな、クローズガードが一番誰でもできる、うん、形ではあるんだけど、ね、やっぱりそのクローズガードをさ、こうずっと組めませんっていう人いるじゃない。います。でもさ、クローズガードをずっと組むために足のこの組みの力ってそんな必要かって思うのよ、うん、なんかどっちかというと手のこの外す力とかさ、崩す力とかある、うん、そうっすよね。そうそうそう、できるわけじゃん。だから割とね、みんなね、ストレートに考えて、グリップが持たないからスパイダーができない、うん、足が上に上がらないからスパイダーができない、うん、いけないからって結構簡単なところで考えてると思うんだけど、うん、ここさえちゃんと守ってれば割とできるよっていうさ、そういう点ってある？スパイダーガードって。そうっすね、まあ、パスガードされないっていう点で考えると、すぐにやめないってことっすね、うんうん、スパイダーグリップとか、うんうんうん、足とか、なんかやっぱ、多いのはなんかスパイダー作って、例えば一発こう投げられるじゃないですか、足、うんうん、それでもあ、やべってこう離してリテンションすると、もうそこで多分一回ガード壊れちゃうんで、うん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 、そうじゃなくて、まあ、スパイダーって割とそのまあ自由
じゃあ自由じゃないですか。すごい腰動くし、うん、流動的に多分対応できるのがガードなんで、うん、だから結構話すぐ話しちゃうとやっぱ上達しないと思いますね。なるほど、うん、だから結構例えば足1本残ってたら戻せるシチュエーションってスパイダー割と多いと思うんですよ。うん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 。なんでやっぱそうしつこくスパイダーでこう粘り強くリテンションしていくっていうのは上達する方法としてあるかもしれないですね。なるほどね。そうか、はい、確かにそれ俺のなんて思ってる呪術とはやっぱり考え方が少し違うから今だから教えれなかったのかって思うことが今一つあったんだけど、うん、このグリップリテンションあるじゃん、はい、をあまりやらなくていいってことでしょ。そうですね、基本両袖持ったらあとはそこキープの足でこう、うん、いろいろ、なるほど、していくイメージ。いや今考えたらハーフガードなんてグリップリテンションなんかもうやりまくんないとダメだよっていう考え方。まあでもそうっすよね、確かに。ハーフは確かにそうですね。そうそうそう。あ、だから性質としてあんまりしっくり来なかったんだなっていうのは今は、うん、なるほど、確かに。うん、どっちかというとレッグリテンションとか腰のこのリテンションがめってやっぱそうなんです。スパイダーも腰が命なんで、うん、キープするためには。なるほど。そう、結構だからスパイダー独特ですよね、考え方的に、うん、そうですね。確かにこうやってもう僕と岩崎さんでもなんか対局じゃないですか、ガードが全く逆だと思う。だからなんか改めてなんか全然違いますね。目標は一緒でも全然違う、うん、手とかではあんまフレームしないってことですよね。基本そうですね。それがなんか独特ですよね、やっぱスパイダーガードの、うん、なんかね、俺今でも覚えてるのがカズキのそのハムストリングスのフレームが邪魔すぎてハムストリングスなんだこれっていつも思ってたよ。なんかね、こうハムストリングスがね全然潰れないのよ、こう上から潰しても。あ、うん、なるほど。なんかレッグドラッグみたいなポジションになっても担ぎになってもこのハムストリングスの押し返しが強くて、うん、でもなんかあれって押し返しが強いっていうかはさ、姿勢を崩してないだけなんだよな。うん、そう、別にあれってまあ押し返してるっていう感覚ではなくて、うん、なんか強い位置に乗せて戻ってくる。そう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 、うん、だから実質まあ足の力っていう感じじゃないんですよね、もう、うん、そうなってくると。確かに、うん、じゃあまあ結構そのよくあるのが担がれてこの肩歩きでこう逃げるとかってあるじゃない、うん、はい、あれとかもやっぱ腰なんだ。そうですね、うーん、腰、うん、腰、そうですね。足はまあなんかそれの支えというか、うーん、そう、そうか。その腰の使い方でさ、一番さ、そのなんて言ったらいいの、その特徴があるというか、これが割と難しいけどできるとスパイダーはかなりできるようになるっていうのってある？例えば旋回だったりとかさ、前転だったりさ、背中に出るとかさ、なんかない？例えばまあでもそうですね、ガードの時もそうだし、例えばシザースイープとかあるじゃないですか、うん、あれって結構上手な人となかなかできない人って、うん、まあ、腰のが原因だと僕は思ってるんですよ、うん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 、そこは例えばまあ返す方向にしっかり腰が立ってたら、うん、足の力すごく強く使えて返せるんですけど、うん、結構できない人ってその腰がなんていうかな、普通に天井向いたまま、うん、で返したい方向は横みたいな、うん、だから足がそもそも強く使えない状態でシザースイープ狙うですよ、できない人って。それってさ、後天的にうまくなれるの？あ、でも僕それ最初できなかったんです。僕もどっちかっていうと、うん、そのシザースイープまあやるじゃないですか、スパイダーとか先生とか、うん、全然決まんねえじゃんって思ってたんですよ、うん、でもそれまあ一人でなんかすごいドリルしてたんですよ。はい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 、で その中で一番こう、あ、釣れる相手をこう崩せる、うん、ポジションを自分で見つけたんですよ。うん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 。でその時の条件っていうのはしっかりこう腰が回層に向いてる、うん、かつ、まあ、お尻がいい感じに離れてる、うん、なるほど。なんで多分その腰のやっぱ動かし方っすね。
そっか。じゃあ、なんで逆に言うとだよ、例えばさ、この例えば俺の理論で言うと、そのハーフガードって、じゃあ胸がこう柔らかくて、このこう体高が大きい人、まあこれのどっちかなんだけど、うん、これじゃない人はハーフガードできないのかっていう話なんだけど、うん、工夫はしなきゃいけない。うん、でも絶対できないとは言わないけど、多分その俺の使ってる同じやり方ではなくなるっていう、うんうん、なんかそういう多少原理とかはそんなに変わんないけど、うん、なんか体の動かし方、強い弱い部分の中でその強い部分に自分でこう入れ替えていかなきゃいけない、うんうん、例えば、俺の視点から見て、そのカズキのその足のそのスパイダーの強さっていうのはその旋回力、うん、だけど それはわかる、うん、だけど旋回力だけでスパイダーやってる人いる、まあもちろん多いと思うけど、あの旋回力だけのスパイダー使いじゃない人もいるじゃん、うん、どっちかって屈曲のねじりとかっていう足伸びきってないのに、あ、こいつスパイダーうまいなみたいなやつもいるわけじゃない、うん、確かに、あれってタイプとしてさ、いろんなタイプがいるってことでしょ。いろんなタイプいます。それこそあのレアンドロロとかは、うん、マジで上に煽るすごい上手じゃないですか。うんうんうん。でもマイケルランギとかはすごい横に返したりとか上手ですもんね。うんうん、確かに確かに。そうそうそう。だから本当に同じスパイダーでも多分本当に今、うん、岩崎さんおっしゃった通りですね。うん。カズキはちなみにどっち型なのそれって。まあでも僕はでも一番得意なスイープやっぱシザースイープなんで。うん。あそのやっぱ横に返したり腰すごいこう返していくのは結構好きですね。じゃあやっぱマイケル・ランギみたいな感じになっていくんですね多分。確かになんか昔受けた印象だとハイサムのスパイダーガードとカズキのスパイダー全然違う、うん、そう確かに、うん、ハイサムもスパイダー使ってましたね。使ってた。しかも手足長すぎてさ、いやあれは反則ですよ長すぎ。うん、いやだからやっぱりそういうそのやっぱ人を教えていくにあたってさ、うん、このスタイルって人を本当に使えるのかなっていうのをさ結構考えるようになっていくとさ、自分とその他者との違いをさすごい浮き彫りに出す癖ってつくじゃない。そうっすね確かに、うん、でその中で、ああ俺はこうだからできてたんだとかさ思うことも結構あると思うけどさ、はい、うん、なんか結局そのスタイルを作るにあたっていって、その自分がその重要な動きをこう自分なりにどう強く使えるようにするのかってことが大事で、うん、うん、なんかそこにそのハマるかどうかっていうのはさやってみなきゃ分かんないけどさ、うん、そうっすね、うん、でもちょっとそこにいないと分かんないよな言ったら。そうなんですよね、うん、なんか急にできることってあるじゃないですか。あるある。そう、なんか今までできなかったのに、なんか一つその気づきというか感覚である時ありますよね。うん、あるある。なんでそれが来るのはやっぱりこう根気強くチャレンジしていけば、うん、まあ僕もスパイダー強くなったきっかけは多分それなんで、うん、うん、そう根気強くやっぱスパイダーで粘ってやっていくと自分なりのその足の強い使い方とか絶対わかるんですよ。うん、そうだね、うん、だからその取っかかりにその教則動画の基本、うん、まあ言ったらあれってスパイダーの原理を全部話してるわけじゃんか、はい、だから基本のこれをするやられたらこれをやります、これがやられたらこれ今危ないですっていうその、うん、だからそのスパイダーガードの、まあ、六法全書みたいなもんだよな言ったら、うん、そうですね。それはどういうタイプであってもここが危険ゾーン、ここが危険じゃないゾーンっていうのは一緒だから、うんうん、そうだからまあ見て損することは何一つもねえよな。何一つないですね、うん、そんな気はします。うん、いやめっちゃ勉強になりますね本当に。いやいや、あります。じゃあ、あの和樹さん的に、はい、うん、そのカズキさん的なスパイダーガードって何ですか。僕にとって、はい、僕にとってスパイダーガード、はい、まあでも僕にとってのスパイダーガードはすごいもう転換期ですよね。スパイダーガードは
もう、はい、それがなかったら多分ここにいないんで、そんぐらいやっぱ僕の柔術を変えてくれましたね。あえてデラヒーラーとかではないんですね。じゃないですね。もうそう、最初からスパイダーだったんですよ。デラヒーバー真剣に練習し始めたのはチャオビーからなんで、それでやっぱしっくりこないからスパイダーが一番いいみたいな感じなんですか。そうっすね。まあスパイダーの方がやっぱかけてた時間長い分、自分なりに多分、感覚で覚えてたところあって、やっぱスパイダーは特別ですね。なるほど。その他のガードにチェンジしてかずに、片やり片袖とか、デラヒーバーとかにチェンジせずに、やっぱスパイダー一辺取り行った方がやりやすいみたいな感じ。そっちがやりやすかったんですよ、はい、最初は。でもまあ岩崎さんが現れていろいろやっぱ考えなくちゃいけないなって思いましたね。そう、岩崎さん絶対スパイダーじゃ帰んないじゃないですか。そうだからまあ俺のスペシャリストだから。そうそうそう、だからいろいろ足取らなくちゃいけないって考えて、まあ、DVD でも紹介した、あの教則でも紹介したんですけど、フィフティとか、そうそうそう、他のトランジションも必要だよっていうのは、多分、まあ、レベルが上がればやっぱ絶対岩崎さんみたいなフィジカルやばい人いるんで。確かに。そう、なんかさっきのスパイダーガードって割とその自分がその強い部分を発見できるいいきっかけになったと思うんだよね。だからその後に 50-50 に移ってきて、足取りスタイルになっていっても、使い方は一緒なんだよ。スパイダーの使い方で 50-50 やってるんだよ。うん、そう。ああ、なるほど。それが結構強かった、やっぱり。うん。うん、それはあれですね。50-50 やって、50-50 だけやってて、その強さにはなんないよ、普通に。うん。絶対そう。なんかやっぱ、スパイダーって、なんかその、他のガードにやるにしても、なんか、必要な動きがめっちゃあると思うんですよ。うんうん、だって、うん、まあ、グリップカット絶対やるじゃないですか。うん、で、なんかエビとか腰の動きってどのガードでも必要じゃないですか。うん、だからそれってスパイダー全部揃ってるんで、うん、足の使い方とかも。うん、だからとりあえずまあスパイダーやってみて、その腰の動きとか、まあ、グリップカットとかグリップの作り方、まずそこで把握すればまた多分裾野が広がる気がするんですよ。うん、例えばそこからデラヒーバー行ったとしても腰の使い方しっかりできるようになってるとか、うん、うん、まあすごい思います。そうだね。だから和樹みたいに、キックスパイダーからの派生でシングル X、50に移る人もいれば、うん、キックスパイダーからデラヒーバーに移ってきてとか、まあ、うん、例えばレアンドロみたいにキックスパイダーからシットアップガードに移行してきてとかっていって、うん、それって結局その自分に合う強い形っていうのがトライし続けた結果移行していくのがそれだったっていう話だからさ、うん、割とその完成されたものを見ると、え、この人どこがつなぎ目になってんのって分かんなくなる時あるけど、うんうん、でもその人のベースっていうのがさ、やっぱりその人の柔術の強さを作ってるよな。うん、それは感じますね。うん、めちゃめちゃ。そうね。だからまあ俺もハーフガードやってたからレスリングすげえ強くなって、結局レスラーになったし、うん。なるほど。やっぱハーフガードって頭からのこの脇差しの動きとか頭から突っ込んでいく動きが多かったから、うん、そっちの動きつながりやすかった。その動きの延長線上やればレスリングになったっていうだけの話だから。うん、なるほど。うん、あ、そうそうそう。じゃあ最後に岩崎さんにとってスパイダーガードってどんなガードですか？天敵でしょ。天敵。おお、なるほど。うん、まあでもね、俺がやりたかったガードだよ。へえ。俺の一番最初の先生のね、宮本さんっていう先生は、ラッソーガードを関西で一番最初にやり始めた先生だったんだよ。そう、ラッソースパイダーでめちゃくちゃ有名な先生で、俺もラッソースパイダーめちゃくちゃやりたかったんだよな。うん、だけど俺はできなかった。めっちゃ強そうっすけどね。できなかったっていうよりは、なんかより良いものが見つかってしまった。ああ、なるほど。確かに。
そうそう。から、まあ、憧れはあったね。やっぱりその、スパイダーって呪術独自のものだし、感覚にガバッと入れたりさ、する、割と、なんだろうな、守ってんのに一撃必殺のものも持ってるからさ。確かに。うん。なんか華麗にいなして三角がバーって取ってめっちゃかっこいい呪術のスタイルも実現できるわけじゃん。はい、うん、もうハーフなんか足絡んじゃったらもうそこで一本足なくなる、ね、確かに、うん、確かに、そう、ね、だからね絶対俺あのファイダーを一回トライしてみるべきだと思うんだよ、ファイティングから、うん、いやそれは本当に思いますね、うん、ファイダー絶対簡単に作れるんでスパイダー、うん、うん、そうだね、だってもう最初にこれからスタートするわ、そうなんですよ、だから再現性多分普通に高いんですよね、練習の中でも、うん、うんうん、でもちゃんと出れる人が少ないですよね、こういう感じで、それはあると思います、入り口 が広い分なんか別のことに移っていっちゃいやすいんだよ、そう、うん、簡単に作れるから、そう、それはあるかもしれないですね、そうそう、だからねハーフガードって言ったらこれの一番下にいるんだよ、うん、何にもできなくてあ、ね、クローズもすぐ割られる、足も全然効かねえ、じゃあ何やればいいんだってなった時にハーフ、やりたくねえけどハーフみたいなところで、うん、確かに そう考えたらそうですね、そうだって一番パスに近いポジションだもん、そうっすよね、そう一番パスに遠いポジションがスパイダー、キックスパイダーが、うん、そうっすね、距離いっぱいありますもんね、うん、だから一番最初にいやなんで手に取りやすいガードではあるんだけれども、うん、手に取りやすい分やっぱり他にも可能性があるんじゃないかと思って続かないっていう、うん、そう、うん、それはそう、それを先にこいつが絶対切れないようにとか、ね、理屈が先にさ、うん、少しでも分かればさ、そうですね、そこで呪術作れる人も少なからずどんどん出てくるわけじゃん、うん、うん、だから本当にあの俺 BJJ ラボとかでさ、マジでその本当にやってほしいのがさ、そのなんて言っていいの、あの本当になんて言うの、アテンドじゃないけどさ、そのこれダメだった人はこれ見ましょう、これダメだった人はこれ見ましょうみたいな、あ、それ面白いですそれ、そうそう、なんかおすすめで出てくるみたいな、キックスパイダーダメだった人はこれを見ろっていう、いやこれそれいいっす、それいい、そうそう、で気がついたら一周してんだよキックスパイダーうん、でも結構そういうので悩んでると多いと思うんだよな、うん、うん、いや絶対いますよね、何やったらいいか分かんないっていう声はやっぱ帯が若ければ若いほど多いですよね、うんうん、うん、その何やったらいいか分かんないじゃなくて、まずそこにもう少し色っていうのが、うん、そう、うん、そうなんですよね、そうそう、まあ一番いいんだけど、ただこの我々みたいにその確実にそれを教えてもくれるスペシャリストがどこにでもいるわけじゃないから、うん、確かにそうですね、もちろんサークルでやってる人だってもいるし、うん、で、うん、クラスに参加できないけど呪術やってる人だっているわけじゃん、うん、うん、やっぱそういう人の中、まあそういう人も一応そのなんて言ったらいいの、こういう動画教則でそのきっかけ作りっていうのは、うん、できるから、うん、うん、まあ諦めないことっていうのがね一番重要になってくるけど、そうですね、ね、だから こういうその教則動画系が増えて、俺最近すげえ思うことがあるんだけど、はい、上しかできない人っていうのが減ったよな、ああ確かに、なんか昔いなかった、めちゃくちゃいました、パスしかできない紫帯呪術家とかってめっちゃいなかった、うん、いました、いたよな、なんかおじさん呪術家でさ、あの噛みつきカズキしかしないさ、紫色のおじさんひたすらダブルアンダーみたいな、そう、うん、なんか今あんまいなくない、うん、確かに、うん、それは感じますね、なんかそれってその動画教則動画でのその基本の普及みたいなのが結構広まったおかげだと思うんだよ、うん、うん、それは絶対ありますね、なんかこう、うん、テクニックが手軽にこう学べるっすよね、うん、うん、今の時代は、そうそう、だから YouTube とかもまああるしさ、うん、うん、まあそのなんだろうな、その YouTube の落とし穴って結局情報がいっぱいありすぎて、うん、なんか、うん、結局一個のことを探しても脱線するし、そうなんですよね、ね、結局大事なところを
伝えてない動画が多すぎて、うん、本当はこれだけやっててここを軸に作んなきゃいけないんだけど、この技がやりたい、この技がやりたい、この技もあるっていう風に散っていっちゃうから、うん、でそれって結局さ選ぶセンスがいるわけじゃん、うん、だけどその選ぶセンスをさ何も知らないのに得るのは難しくてさ、そう難しいですよ ね, ね、だからちょっとお金かけてでも基本っていうのがこれっていう風に定めないと、うん、間違った方向にうろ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 しちゃうから、そう、うん、そうっすよね、それやっぱ時間もちょっともったいないですもんね、もったいない、もっとこう早く手軽、ね、手軽とは言わないけど効率よくね強くなれる方法があるなら、うん、絶対そっちの方がいいんで、うん、うん、いやだってジョン・タナハーとかって多分いろんな選手教えてるけど、うん、絶対そういうとこ外してないと思うんだよ、うん、なんか最新の技ばっかり教えますだけの人だったらさ、うん、だから彼はそういうその基本 の, そのガードとかを教える見識もすごい深いしさ、うん、うん、ね、派手な技とかじゃないけどさ、なんかこういう理屈でやってますっていうところを抜き出すのがうまい、うん、うん、まあ日本ではまだそのジョン・ダナハーほどの人は多分いないのかもしれないけど、うん、でもその各々のスペシャリストっていうのをしっかり集めれば理解できないことはないと思う。うん、確かに。まさにまさに。うん。まあ、一番はだよ。例えば、俺とか、和樹とか、あと、誰だろうな、クローズの使い手、そうだな、まあ、分かりやすいよ、ハクトとか、うん、が3人で、1人の人間に対して、クローズはこう、スパイダーはこうです、ハーフはこうですって言って教えれたら、うん、それほどいいことないけど、それすごいっすね、うん、それすごい、これもうあれだよ、メガジムだよ、柔術のそれいいっすね、すごいね、できたよね、うん、僕が聞きたいっす、うん、まあでもなんか近いことやってんのがやっぱ AOJ とかなのかなとは思うし、うん、うん、やっぱりその各々のスペシャリストがやっぱりこう教えて、それでこれが基本っていう風に定義付ける、うん、うん、これすごい大事なことだと思うんだよな。で当たり前だけどさ、その1日2日ぐらい人に教えてもらったってさ、きっかけしか見つからなくてさ、うん、その人にそのついて教えてもらう期間っていうのがどうしても長くないと完璧に分かることって少ないし、うん、うん、だからどんなに教えてもあの教則動画あんなに長くなっちゃうんでしょ、うん、うん、いやもうそう、うん、そうなんですよね、まとめてめっちゃ綺麗にまとめてあの時間だもんな、言って、はい、結構打ち合わせの段階で、うん、はい、ちょっと長くなるかもしれないですって言ってましたから、ね、僕は、はい、そう、だから実際あれをレッスンとかで人に教えていくんだとしたら、1レッスンで教える技なんて大体2個か3個ぐらいだよね、うん、どんだけ時間かかっちゃうんだよみたいな、そうなんですよね、うん、いやだから俺はそう、教則動画っていうのはその全体をそのなんていうの、自分がその間違った道に入っていかないためのそのお金代だったりすると思うんだよ、言ったら、うん、いや本当そうだと思います、うん、そうそうそう、それは絶対ありますね、うん、だからまあもちろんさ、その俺の教則動画もそうだしさ、もう買ってもらえたらそれは嬉しいしさ、うん、うん、ありがたいけど、でもやっぱそれはそれなりにその思いがあって作ってるわけじゃん、うん、うん、だからやっぱそういうのもね、やっぱその竹浦がその発信する側にさなってくれて、なんとか成立はしてるけどさ、うん、うん、いや俺ほんと YouTube の動画、いやディーパーハウクラブだけだったら、うん、マジ何も伝えれてねえと思う、うん、だっていや僕も全然そういうのやってないからすごい嬉しいですね、うん、そういう 悩んでるスパイダーの人たちに届けば、うん、うん、嬉しい、そうね、うんうん、まあでも本当にこれでどんどんね、もう皆さんが10年単位とかでかけてきた技術をこうやって届けれてるから、めちゃくちゃ最速で強くなれると思うんでね、今の時代も、うん、そう、なんか三つ字じゃ分かりやすいかもしれないですよね、めちゃくちゃいい時代だと思うんで、うん、なんかほんとみんなに生かしてほしいですけどね、これは、うん、う
な感じですかね。うん。じゃあこんな感じで、終わりたいと思います。本当にありがとうございました、お二人とも。ありがとうございます。ありがとうございました。爆で間違いなしだと思います。お願いします。ありがとうございます。どっかでさ YouTube コラボしようね。ぜひお願いします。ああなんかどっかで東京の試合とかでもいいから来るとき言えよ。わかりました。じゃない、連絡します。全然会えないから。そうですね、なんかやり取りだけになっちゃってるんで。そうだね。ちょっと連絡します。はい、お願いします。ありがとうございます。じゃあこんな感じで終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。